帯ご迷惑をおかけいたしました。ただいまこの付近走行中ですので、緊急停車を知らせる無線が発報されました。ただいま確認作業を行っております。足までよろしくお待ちください。お客様にご案内いたします。ただいま赤羽岩区走行中の電車で異常な等を感知したため、ただいま線路内の安全確認作業を行っております。発車まで今しばらくお待ちください。また線路内大変危険ですので、線路内におりませんようご協力をお願いいたします。また詳しい情報を配信でこの放送をもちましてご案内いたします。